でそれで抱えて通る。ちょっとこれ一本借りるよ。器用だね俺は。本当だよ、今日ジョブみたいな静かだね。なんだろう。一晩に来てるみたいです。本当だよ。米田ワールド。米田ワールド。米田トランスね。現場でやってる。集中しすぎて。周りが見えなくなる。